私が南海電車で最も大好きな2代目8000系電車ですが、存在を知ってから11年の時を経てようやく昨日乗ることが叶いました。まず袖仕切りは某東急5000系列の初期車と似ており、座席形状を含めると基本的には E231 系や東急5000系がベースとなっているようにも感じます。各副車体を採用しており、製造元は東急車両と総合車両製作所です。4両を2本並結させた運用にもつくため、乗務員室後ろの扉は E721 系のようなデザインになっています。2007年から2014年までの間に13編成が南海本線に投入されましたが、8001編成と8002編成が2024年に高野線に転属しており、各駅停車運用に就くなど絶賛関東化が進んでいる形式となっております。